日はシェラトングランデスクンビットに来ております。こちらではループチシェフというイベントを体験でき、小さなシェフがなんとテーブルの上でお料理を作ってくれるのを見ることができます。ホテルの上のフロアへ行くと待機スペースに案内されました。準備が完了するまでこちらで待っていたいと思います。小さなシェフってどういうことなんですかね。想像をかきたてられますね。準備ができたようで食事部屋に案内をされました。全体で12人ぐらいの人数でまとまってコース料理をいただきます。さて間もなく料理が準備されるようです。楽しみ楽しみ。なんだか軽快な音楽とともにテーブルに映像が映し出されました。ちょっとワクワクしてきちゃいますね。どうやらおつまみとして北海道産ホタテ貝のミャンカムが出されるようです。お、来ましたね。一品目からめちゃくちゃ美味しそう。順番前後しましたが本日のメニューがこちら。コース料理になっており順番にお食事が運ばれてくるようです。おつまみが先ほどのミャンカム、前菜はモッツァレラチーズトマトマンゴーにルッコラの葉を添えたもの、スープにはブイヤベースのトムヤム、メイン料理はじっくりとローストした鴨肉にレッドカレーソースをかけたもの、最後にデザートとしてサフランとカルダモンがかかったライスプリンブリュレー。ではそれぞれを楽しんでいきたいと思います。お、何かをかけるみたいですね。なんだか湯気のようなものが出てきてお料理に演出がかけられました。雰囲気があっていいですね。普段このような演出でお食事をいただくことはないので見ていて楽しいです。すごい。さてここからがお本番ですよ。農場が現れてきました。小人が出てきましたね。畑のメンテナンスをしているように見えます。蝶々がお皿の上に止まりました。かわいい。蛇口をひねっています。水が出てきましたね。水やりをしてこの後はどうするのかな。お、皆さん気がつきましたか。畑で野菜が育ってきていますよ。どんどん大きくなってきました。小さいシェフが何かを運んでいますね。これなんだ。シェフが畑に移動して野菜の収穫をしそうですね。ハーブかな。次はカブかな。シェフめちゃくちゃ食べ物投げるじゃん。もう一つカブを取ってまた投げる。何か収穫をしようとしてますが手間取ってますね。何かに引きずられていってしまいましたよ。何かが地面の中を進んでいますが、モグラ。犯人はまさかのモグラでした。人を引きずるなんてとんでもない怪力モグラですね。ここからは料理そっちのけでモグラとのバトルが繰り広げられそうです。どんな決着となるのか見守ってみましょうか。小さなおっさんは罠を仕掛けてるみたいですね。シェフ、早くモグラ退治をしてお食事を作ってくれ。自分で踏んづけた農具の棒が自身にヒット。シェフ、左にモグラ出てきたよ。ほら急いで急いで。また逃げられた。ちょっと次はどうするのよ。ホースを持ってるけどそれを地面に刺して、まさか水を。いや、水を逆に利用されてる。何しとん。また逃げられた。ご飯は一体いつなのよ。
またビニールハウスに入っていったね。何か赤いもの持ってない？何これ？皆さんは何だと思いますか？その赤いものから何か線のようなものを伸ばしていますね。何をしてるんでしょう？スイッチみたいなものが、あ、これちょっとあれじゃない？後ろモグラ来てるよ。ダメー。ちっちゃいシェフがテーブルの上で料理を作ったよ。はい、ということで前菜のお料理が出来上がりました。まずは空腹なお腹に野菜を入れて脂肪の吸収をしっかり抑えていきたいと思います。お次はブイヤベースのトムヤムスープです。今度の舞台は海でしょうか。シェフがお皿の上に上がってきましたね。若干お皿がずれていたので微調整。スープ自体はすでにできているみたいです。またダイナマイト。だいぶ釣りが荒々しい。でもそんなんで魚釣れるの？浮かび上がってくるんですね。それを網ですくって、こちらのシェフさん、料理ができさえすれば OK で、食材入手の仕方はどうでもいいようです。次は水上オートバイに乗りましたが、どちらに向かおうとしているのでしょうか。何か海の中から出てきてない？気のせいかな？というかすごい短い距離なのにオートバイ使ったな。やっぱり何かいるー。タコ？シェフが攻撃されてる。ああ、一瞬で切られた。スープに自分で入っていった？また出てきたけど、これ完全にパイレーツカリビアン。タコの足がどんどん切られてスープに入っていきますね。あれ、いつの間にかシェフ捕まってるじゃん。熱々スープに入れられる。まさかのオチは貝に食べられました。ということでトムヤムスープにシェフを添えてが出来上がりました。ちょいピリ辛そうですがとっても美味しそうです。さて次はどんなアニメーションでシェフがお料理をしてくれるのかとても楽しみです。また次もダイナマイト使うんですかね。今回のお料理場所はどうやら山か森の中かと思われます。そうこう言ってるうちにシェフがテントの中から出てきました。はじめに向かったのは川ですね。よくわからない物質を焚き火にかけているようですね。シェフがテントの中に入っていったみたいですが、メインのお肉を狩るところはないことが判明しました。一狩り行こうぜって言いたかったのに。鶏肉が用意され、今から焼かれていきます。またシェフが何かを取りにテントの方へ向かっていますね。なんだか体よりも大きい何かを運んでいるようですが、何かを切り始めましたが、小さなノコギリとかだったのか。木が倒れました。川の水をせき止めたのでしょうか。ちょっとわからないことが多すぎる。チキンがこんがり焼けてきていますね。それで一体さっきはなぜ川をせき止めたのでしょうか。ここまで謎が多いと、アポトキシンを飲まされて小さくなってしまった高校生探偵でも迷宮入りは免れないかと思います。
今度は何かを抜いていますね。めっちゃ飛んで反対側の川まで行きましたけど、これだけ体小さいのにめちゃくちゃ力があるシェフだな。これはあれですね。見た目は子供、筋肉ゴリマッチョ。虫眼鏡を使って太陽の光を集めて川の水を温めていますね。いやでもダイナマイトとか持っているなら何か他にも手段あるんじゃないのと考えてしまうところは大人になってしまったんだなと思ってしまいますよね。温めていたのはじゃがいもとインゲンかな。飛んで地面をぐいぐいやり始めましたね。何かにアタックして飛び散ったけど、なんだこれ、仙豆？あれはキノコですかね。なんだか盛り付けも進んできて、もうほとんど最終局面かもしれないですね。火事になっとるやないかい。先ほど使っていた虫眼鏡をそのままにしていたため火がついてしまったようですね。早く火を消してご飯食べさせて。流されて消えました。シェフが消えたことでお食事が来ました。ということでローストチキンの用意が整いました。今回はチキンを頼んでいますが、他にもコースを選べるのでご自身のお好きなものをお選びくださいね。さーて来週のサザエさんは間違えた。さーて最後のお食事はデザートのライスプリンです。今までの料理と比べて随分とシンプルな映像で作られるようですね。蓋を取って乗せて回して密閉する感じですかね。お、火がついた。全ての料理でもそうでしたが、今回はどんなヘマをしてくれるのか、むしろそちらが楽しみですね。何かを運んでいますが、あ、ミルクでした。スイーツには欠かせない食材ですよね。何かを持ってそれを振りました。何振ったの？一気に雰囲気が変わりました。インドとか南アジア感が出てきましたね。何かを取ってきてお皿の上で何かをしているのですが、もう何をしているのかよくわかりません。何かを袋から取り出しました。何かを踏んでいるようですが、もののけ姫の刀場を思い出しますね。粉をまいたけどスパイスかな。あ、ライスって言った。ライスプリンなのでその主人公が満を持して登場しましたね。あれでもなんだかおかしなものが出てきましたよ。と思ったら消えた。一体何だったんだろう。火のついたマッチのようなものを持って何かを口に含み、あ、お酒かな。火をかけたら表面部分が焼かれました。これ中国をイメージした映像なのか。さっきのはドラゴンということですね。はい、ということでライスプリンが登場。とても美味しそうですね。ということで本日はバンコクにあるル・プチシェフをご紹介しました。映像と連動して料理が出来上がっていくのを見るのは初めての体験だったので、とても新鮮で夢中になって見てしまいました。大人ですらワクワクしてしまうので、子供はなおさら楽しめるのではないかと思います。現にうちの子は大はしゃぎしていました。
こちらの店舗はバンコクですが、大阪の方にも出店しているようなので、ご関心ございましたらぜひ行ってみてくださいね。ということで本日の動画はここまで。こちらの動画が参考になりましたら、高評価及びチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。またご感想などもコメントにていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。再见。